ちょっとまだ料理の途中なんですけど、雨が降り始めちゃいました。もっと強くなってきたらちょっと撤収しなきゃいけないですね。今日はテントとか持ってきてないんで、雨が降ってきたら残念ですけど中止になります。とりあえず今焼いてるナンだけは食べたいです。